ぎってくるみたい。の渦よ、湧き起これ。また化け物が現れたのか。バカな、化け物が群れをなしてこの城を攻めてくるなど。ランス、この異常に気づかないのか。誰事。貴様はこいつらを倒した後でゆっくりと料理してやる。私の敵ではなかったようだ。でやっの者に力を。
どものを守りたまえ。貴様ごときがこの私に勝てるものか。負けるわけにはいかんな。